こう背中が曲がっちゃって腰もですねぐっと起きてない姿勢、こういった姿勢をですね改善するためのストレッチについてですねご紹介していきたいと思います。こんにちは。静岡市駿河区石田整体院クルナの内海です。今日はですね、立ってる時の姿勢、猫背だったりとかですね、こんなような姿勢ですね、こう背中が曲がっちゃって腰もですねぐっと起きてない姿勢、こういった姿勢をですね改善するためのストレッチについてですねご紹介していきたいと思います。ではですね、まずこのストレッチをやった後に効果がどうかっていうね、その効果測定をするためにちょっとですねこうやってね腰を反ってみます。今ねやる前これぐらいね腰が反れます。これがですねやった後でどうなるかについてですねちょっとやっていきたいと思います。ではですね、ちょっとあなたもですねやってみていただいて、もしね写真で撮れるようだったら写真撮ってねビフォーアフターですねちょっとね比べてみましょう。それではですねいきます。どうぞ。まず一つ目、はい、それはですね、はい、このですねみぞおちってありますよね。ここの肋骨こう分かれてる。で、ここからここのですね肋骨分かれててこうなってます。で、ここの真ん中にですね腹直筋というですねシックスパックになるね筋肉、この筋肉、僕はちょっとですねここ3段になってるんですけど、このねシックスパックになるね筋肉、これをですね、がですね背中がこうなってると、ここのところですね、このみぞおちのあたりのですね筋肉がこう硬くなってたりとかしますので、まずですねここをですね、ほぐしていきたいと思います。で、ここがねほぐれるとですね、体っていうのはですねこうまっすぐにこうぐっとこう伸びるようになってきますのでですね、まずそれをですねほぐす方法についてやっていきたいと思います。今日はですね、このフォームローラーを使っていきたいと思います。ここですね、ちょうどこのみぞおちのあたりのところにですね、ここがね乗るようにします。このね、フォームローラーをみぞおちのところにですね置きます。で、膝をねこうやって曲げます。で、ちょっとね腰をこう上げます。そしたらこうするとですね、前後にですね、これ両肘ねついた状態ですよ。前後で体を動かしやすくなりますので、これね痛すぎても良くないですので、だいたい痛気持ちいいぐらいの強さでねやってみてください。で、この時ですね、腹直筋っていうね筋肉っていうよりは、このね肋骨のこうね分かれね、こう分かれてますよね。ここのところにねフォームローラーが当たって、その肋骨のところがちょっと痛むというか、ここに当たってるなっていう感じがすると思うんですけど、そこでねしばらくこういう感じでね前後にやっていきます。そしたらね、初めちょっと痛かったと思うんですけど、だんだん慣れてくると思います。で、慣れてきたところでこう場所をねこう決めて、ここら辺がねちょっとね痛いかなっていうあたりでねちょっと止めておきましょう。で、止めたらですね、そのまんまちょっとねこうね手をこういう風にしてちょっとこうやってね寝るような感じでふーってやってみましょう。そうするとですね、ちょうどねさっきよりですねちょっとねこうフォームローラーがねぐいっとね食い込むような形になりますのでね、ここでね、はい、痛すぎない程度でしばらく止めます。でね、これがですねまず1つ目になります。では、続いてですね、2つ目はですねまた同じくですねこの腹直筋です。今はこうやってみぞおちのあたりやりました。今度はですねこのみぞおちと骨盤のちょうどこの真ん中あたり、ここのですね、腹筋のところをやっていきたいと思います。そしたらですね、ちょうどおへそぐらいのところにですねフォームローラーを置いてこうやって乗ります。そう乗ってね、でさっきと同じようにですね両肘ついて、でここで、ね、またねちょっとね膝を足をねこうやってちょっと上げましょう。そうすることによってですねちょっと前後にね動きやすくなると思います。でここでですねちょっとねぐりぐりとね体をね、上下にこうやって動かしてみてください。ほんでね、ちょっとここら辺がねなんか凝ってるように感じるなと思います。そうしたらですね、そこでちょっとしばらく止めてください。で、後ろ足はですね、こうなってたのをこうやって下ろします。そうするとね、圧がちょっと強まるかなと思います。で、この時ですね、気をつけていただきたいのが、こういう姿勢をとった時ですね、こうお腹のあたりからですね、ドクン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 っていうですね、
拍動が感じられたらですね、一旦ね、やめていただければと思います。なぜかというと、もしかしたらですね、腹部にですね、大動脈瘤といってですね、腹部大動脈のところでですね、コブができちゃっているかもしれません。そうするとですね、それがね、破裂したら大変だったりとかしますんで、ここでこうやった時ね、ドクンドクンしたらですね、ちょっとやめていただいて、もしあれだったら、病院に行ってですね、このようにね、お腹に圧をかけたら、ドクンドクンしたからちょっとね、心配になってきましたっていう形でね、言っていただければと思います。そしたらですね、そのまま、はい、こうやってまたさっきと同じように、こうね、肘をこう立てたのをこうやめて、ここでね、こうやって寝ていただくようにしてください。で、このままですね、しばらく止めておいてください。で、この時ですね、ちゃんと痛気持ちいいぐらいの強さでね、やっていただければね、いいかなと思います。で、しばらくね、こうやってるとね、少しずつね、痛みというかですね、それが楽になってくると思いますので、そこまでね、やっておいていただいて、楽になってきた段階で、終了していただければと思います。でね、この2つやってみてどうですかね。ちょっとね、腰反ってみましょう。どうですかね。さっきよりやりやすくなりましたかね。はい。ではですね、続きはですね、後半の動画でね、またやっていきたいと思います。それではここまで見てくださいましてありがとうございました。